生まれる、何か分からないものが生まれる瞬間っていうのがやっぱ好きで、その生まれる瞬間っていうものを考え始めると生まれなくなるような気がするんですよ。作品に対して何を反映しているかってことを考え始めた時に僕の作品終わりだと思ってるんですよ。作品に対して何が反映するかわからないからこそ、そこに対しての楽しみだっていうところだと思います。その新聞を使っている理由は、単純にでもなんか普通になんかこう遊んでて一番面白いっていう心地の良いものがニュースペーパーだけであって、でそのニュースペーパーの中でもこのサーモンピンクっていうのが可愛くて、なんか愛着が湧くもので作品作りたいのがあったので、新聞紙ってただ貼るだけじゃなくて描けて濁したりラインを作ったりいろんなものができる、遊べれるんですよ。でなんか最初に遊んでいくうちにどんどんニュースペーパーの数が減っていくことに気づいたんです。昔はなんかめちゃめちゃあったんですけど、だんだんデジタル化になってきて、なくなっていくものなんだとこうやっていくうちに気づいたりとかして、でなんかなくなっていくものに対してじゃあ残していきたいなっていうのもあったし、でなんかそれをずっと作っていってたっていうのがありますよね。セレンディピティっていうのも知ったのも最近やし、今一つ意味が俺も分かってなくて、でも分かってないっていうところが俺すごい好きで、感覚でここいいとかバランスがいいとか究極的なものを描けてた時に、それが何なのかって分からない方がいいっていうか、分かってどうするんっていうところがあるので、それたまたまなんかセレンディピティっていいこと表現やなと思ってインターネットで喋ってたら言葉に出会ったんで、素敵な言葉やなっていうところで引用させてもらったんですけど、世の中の全てにおいて明確な答えがなくても別にええやんって思ってて、でもそれでも作れてるもんっていうところがあるんですよ。この作品作っててバランスがいいとか、ここいいな大好きやなとかっていうのを残してどんどん作品ができて作品になっていくんですけど、ずっとそれやってるんで必然と感覚みたいになってくるんですよ、世の中全てが。なんか自分のそのセレンディピティみたいな、その何か持ってきてくれるみたいな、自分が売れるかどうかわからん作品を作るけど自分が熱中して愛してるものやから売れるやろっていう、根拠のない自信みたいな、根拠のない世の中に対して突き進んでいくのがもう大好きで。でそのどうだこの作品はかっこいいだろうって思うポイントの一つとして、自分の心は嘘つけないんで、そことはもうとにかく向き合いますよね。